スズキ新型スイフトスポーツ2024最新フルモデルチェンジ概要。スズキの新型スイフトスポーツは2024年10月にフルモデルチェンジされる予定です。この新世代モデルはマイルドハイブリッドシステムを搭載し、従来モデルよりもパフォーマンスと燃費性能が向上しています。エンジンはモーターによるアシスト機能を備え、最大トルクを 23.4kgm から 24.0kgm にアップし、最大トルク発生回転数も 2500rpm から 2000rpm に低下させています。これによりスポーツ走行時の扱いやすさが向上しています。燃費性能も改善され、 WLTC モードにおいて 18.5km/L を実現しています。これはマイルドハイブリッドシステムの採用によるもので、現行モデルの 17.6km/L からの向上です。価格に関しては最新装備を採用したことにより235万円からの設定となり、現行モデルからのアップが予定されています。さらに特筆すべきはオランダ限定で発売されるスイフトスポーツスイフトスポートカタナリミテッドエディションです。これはスズキの人気オートバイカタナとのコラボモデルで、プレミアムシルバーメタリックとスーパーブラックの2色で、各15台合計30台のみの限定生産です。このモデルは特別なエクステリアとインテリアデザインが特徴で、約365万円で先行予約ですでに完売しています。またスイフトスポーツのフルモデルチェンジにおいて、エクステリアはさらに洗練されたデザインを採用し、インテリアもモダンな印象に変更されます。大型の9インチ HD ディスプレイ搭載のメモリーナビゲーション、 1.4 駆動区分と直噴ターボエンジンに加え、新開発のマイルドハイブリッドシステムの採用、電動パーキングブレーキやオートブレーキホールド、デュアル、センサーブレーキサポート II などの最新機能が搭載されます。2024年の東京オートサロンではタイヤ幅が拡大されたクールイエローレブが出品され、スイフトスポーツのフルモデルチェンジに関するさらなる詳細が期待されています。特にヨーロッパで先行導入されている K14D 型ターボハイブリッド改良版や 48V システムマイルドハイブリッドの採用が予想されており、環境性能を重視した設計により現行型よりも加速性能でパフォーマンスダウンが生じる可能性があるとされています。これらの情報から2024年モデルのスイフトスポーツは、環境性能と走行性能のバランスを重視した設計になることが、スズキの新型スイフトスポーツは2024年10月にフルモデルチェンジ予定で、新世代モデルとして大きな期待が寄せられています。この新型はマイルドハイブリッドシステムを搭載し、最大トルクと燃費性能が向上しています。燃費は WLTC モードで 18.5km/L と従来モデルからの改善が見られ、価格は235万円からと設定されています。さらにスイフトスポーツスイフト SPORTKAFANALIMITEDITION というオランダ限定のコラボモデルも発売され、プレミアムシルバーメタリックとスーパーブラックの2色で合計30台のみの生産となっています。この特別モデルは約365万円で先行予約で完売しているほどの人気です。フルモデルチェンジでは外観デザインの洗練、大型9インチ HD ディスプレイのメモリーナビゲーションの採用、1.4駆動区分と直噴ターボエンジンに加えて、新開発のマイルドハイブリッドシステムの採用などが予定されています。また電動パーキングブレーキ、オートブレーキホールド、デュアル、センサーブレーキサポート II などの最新安全機能も搭載される見込みです。2024年の東京オートサロンではクールイエローレブが展示され、タイヤ幅の拡大やヨーロッパで先行導入される K14D 型ターボハイブリッド改良版や 48V システムマイルドハイブリッドの採用など、環境性能と走行性能のバランスを重視した設計が予想されています。これらの情報から、新型スイフトスポーツは技術革新と伝統の融合により、さらなる進化を遂げたモデルとして登場することが期待されています。またその性能の向上だけにとどまらず、環境への配慮も大きな特徴です。2024年モデルは先進のマイルドハイブリッドシステムの採用により、従来モデルを上回る燃費効率と低排出ガスを実現しています。このシステムは 48V のリチウムイオンバッテリーとスタータージェネレーターアイス 48V12V コンバーターで構成され、低速時には電力のみでの走行が可能となります。この技術により特に都市部での燃費性能が大幅に改善されています。新型スイフトスポーツのデザインにおいても革新が見られます。エクステリアは従来のモデルの特徴を維持しつつ、より洗練されたスタイリングが採用されています。車体の寸法は全長 3860mm、 全幅 1735mm、 全高 1500mm となり、ホイールベースは 2450mm を保持しています。この次世代の軽量プラットフォームフーテクトは、軽量化と光合成を両立させることで走行性能の向上に寄与しています。
インテリアも大きく進化しており、9インチの大型ディスプレイオーディオシステムが中央に配置され、スマートフォンのような操作感でナビゲーションやオーディオシステムを直感的に操作できます。また、コネクティッドサービスにも対応し、車内でのインターネット利用や遠隔からの車両管理が可能となります。セーフティ機能にも注目が集まっています。新型モデルではデュアルセンサーブレーキサポートが採用され、前方の車両や歩行者を検知して自動でブレーキをかけることができるため、衝突回避や被害軽減に寄与します。さらに、電動パーキングブレーキやオートブレーキホールド機能も標準装備され、運転の利便性が向上しています。新たに搭載されるマイルドハイブリッドシステムは、燃費効率と低排出ガスの実現に大きく貢献し、都市部での使用において特にその効果を発揮します。また、新型モデルのデザインは、従来のモデルの良さを残しつつ、より洗練された外観へと進化しています。インテリアに関しても、利便性と安全性を高めるための機能が多数搭載され、快適なドライブをサポートします。今後もスズキは、新型スイフトスポーツを通じて、ドライビングの楽しさと環境への優しさを両立させた車を提供していくことでしょう。